こんにちは、竹長です。シビックさんを納車してから約1年半経とうとしております。この1年半でカスタムしたパーツとさらに今後の予定を皆さんに紹介したいと思いますので、どうぞよろしくお願いいたします。そしてこの動画は低クオリティ低画質でお送りいたします。さあ、それでは早速ですね、フロントの方から紹介したいと思います。まずはこちらのホグライトですね。こちらを純正タイプから社外品に入れました。黄色と白の2色タイプでございます。さらにですね、こちらの下見てください。これかっこよくないですか。これ赤ラインテープですね。これは視聴者様に会いに行くで初めてお会いした柴さんにつけてもらったという感じで、ミスター他力本願を発揮した回でもございました。さらにあとどこつけたっけな、まあ一応サイドのとあとリア、こちらですね、ザーッと、つけておりますと。そしてですね、こちらが松千代ちゃんにつけてもらった、中学生に貼ってもらうという暴挙だったんですけども、こちらを貼っております。でさらにですね、これタイプ R 風のリアウィングでございますよ。これね、貧乏カスタムという設定で、ちょっとアップガレージっていうね中古販売店でたまたまネットで売って、よし買っちゃおうなんつって勢いで買ったんですけどね、これをつけてだいぶ見た目が変わっていきました。めちゃめちゃかっこいいですよね。でさらになんか最近私のシンボルマークであるしゃもじのこれあるんですけど、これ吉本さんに作ってもらったんですけど、これも貼っちゃいましたね。でただリアウィングのちょっと怖いなと思うのが、これすごいね、わかりますよ、これバインバイン言ってるんですよ。でハッチをこう閉めるじゃないですかこんな感じでちょっとバインバイン言っちゃって、まあなんかちょっとこれが気になるなっていう感じですね。しかしネジ止めとか調べたところちゃんと閉まっていまして、まあ大丈夫なのかなっていう、そういう感じでございますね。であとなんかつけたところあるかな。でこのリアゲートスポイラーにつきましては、とりあえず買った当初に、まあ、オプションでつけてくださいって言って4万5000円でつけてるっていう感じでございますね。でこのサンバイザーもつけておりまして、これはちょっとね昔からずっとサンバイザーついてるやつ乗ってたんで、これつけた方がいいななんて勝手に思っていてつけたっていう感じでございます。でそれからあとどっか変えたところがあるかな、なんか ありそうでないんですよね。そこまでいじってるっていう感覚ではないんですけども、買った当初はもうほぼフルノーマルで買ったっていう感じでございまして、ちょこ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 貧乏カスタムしてるっていう感じですね。さあそして中なんですけど、これ中もねちょっと変えてるんですよ。まずまあこのギャザコ、私の天敵であるギャザコはちゃんとついておりまして、でこれなんですよ。これここの何だろう、コンソールボックスのこのカーボン調のやつあるじゃないですか、これね買いましたよ。まあこれも吉本さんに貼ってもらったっていう感じなんですけども、これがねめちゃめちゃかっこよくて、さらに肌触りがねめちゃくちゃいいんですよね。こう運転してる時にこうやって当たるじゃないですか、いやーなんかね気持ちいいななんていう感じがいたしますね。そして中を見ますと、これ金子さんからいただいた、視聴者様で会いに行くのは白の前期の FK7 に乗ってる金子さんからいただいたしゃもじをここに飾らせていただきまして、さらに同じオブシダン3号のりょうさんもらったね、このメガネの、まあ、ストッパーみたいなやつをねここにつけております。でさらにちょっと今外れちゃったんですけど、これも視聴者様に会いに行くで白の FK7 に乗っている右京さんにいただいた、右京さんの娘さんにいただいたこのキーホルダーをいつもねこの辺にこうやってつけているんですよ。ちょっと外れちゃったんですけどね。でまだね新潟遠征行った時にお土産で買ったゾリあるんですけど、これねまだつけてないんですよね。これ300円で買ってちょっとなんかどっかにつけたいなと思ってるんですけど、ちょっとねつける場所がね今ねないんですよね。で全面展望でお見せしているカメラと自撮りがここについているっていう感じでございます。まあ今まで取り付けた貧乏カスタムっていう目的でやってるんですけど、とりあえずなんかルームツアーみたいな感じになっちゃってますね。シビック我がシビックさんツアーでございますみたいな、そんな感じでございますけども、あとですねここにこれつけてるんですよ。これ Amazon で2980円で売っていたやつなんですけども、これつけたことによってフロントガラスにこれが
反射するんですけど全くしなくなりましたよ。まあ一部ちょっとこの辺とかが突き出してるっていうかね、むき出しになってるんですけど、これ以外はね本当に視界が良くなりましたので、これはちょっとおすすめしたいななんて勝手ながら思っております。下に引いてるマットはですね、これオートバックスで1枚500円で売ってるやつを、なんだっけ、助手席と後ろの席につけているっていう感じでございますね。なんかね、純正のシビックのマットって3枚いくらするんで、なんかもったいないなっていう感じがしたんですよ。で後ろも見ていただくとこんなような感じで、まあ汚いんですけど、まあ靴も入れてあったりですとか、あとね、なんかしないですけど、ネックレストっていうのかな、この首のやつ、あれが落っこちてますね。で、鬼滅のなんかブランケットみたいのもありまして、でまあ、このように私のルームの中はこんな感じとなっております。すいません、なんか車来ちゃったな。やばいな、これ怒られるな。これ、ね、今日はブラックって書いてあるんですね、これ。これ、中央高速の談合坂サービスエリアで売っていて、ひょっと見て一目惚れしちゃったんですよね。これかっこいいなと思いましてね。さあ、そして次にエンジンルーム行きますか。エンジンルームも一箇所だけカスタムというか付けさせていただいたというところがあって、でね、未だにこれつまみが慣れないんですよね。さあ、そしてこのエンジンルームなんですけども、ご覧ください、フルノーマルでございますみたいな感じなんですけど、ね、これあるじゃないですか、エアクリーナー、この中にスプーンのエアクリが入っております。これも視聴者様で会いに行くで T さんからいただいたもので、さらに自分でつけろって話なんですけども、 T さんにつけてもらったっていう感じなんですよね。で、ちょっと気になるのが、最近の車ってなんですね、そのアクセルスロットっていうのがこのエンジンルームの、まあ、エンジンの上あたりにスロットルがついてて、でそのワイヤーをこう引っ張ったりとかするとウンウンウンってなるんですけど、なんだろう、シビックさんだけなのかな、ついてなくて吹かせないのがちょっと残念だなっていう感じがいたします。こんな感じかな。で、よいしょ。まあ こんな感じでね、大したカスタムはしていないんですけども、あとなんかやったっけ、貧乏カスタムで、ああそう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 、あったわ。これホンダのマークあるじゃないですか、ここにねカーボン調のステッカーをつけました。これも実はまた吉本さんが貼ってくれたんですけど、前に青いやつも貼っていたんですよ。で青いやつは柴さんにつけていただいたんですが、ちょっとね剥がれちゃったりとかしたんで貼り替えをしたっていう感じなんですよね。あ、まあ取り立てそんな感じかな。まあそうすることによって現在はですね、この通りにめちゃくちゃかっこいい車になっております。しかしですね、こうやって見ると個人的に気になっちゃうのが、ちょっと自撮りしようか。しかしちょっとね、個人的に気になっちゃうのがタイヤハウスのところなんですよね。隙間、あれがめちゃくちゃ気になっちゃうんですよね。これね、正直言ってダサいんですよね。この隙間がすごいじゃないですか。これサス純正なんですけど、やっぱり落としたいですよね。車高落としたいなとは思うんですよね。そしたらまた見た目がすごくかっこよくなるのかななんて思うんですけど、であとこれからつけたいパーツなんですけど結構ねあるんですよ。やっぱりつけたいなと思うのが、まず吸気エアクリーナーのキノコ型あるじゃないですか、あれをねつけたいんですよねもうちょっと吸気効率よくしたいなっていうのもあって、あとサクションパイプも今後つけていきたいなっていう感じもしますし、それからなんといってもこの車マフラーが純正なんですけど、これマフラーもねめちゃくちゃ入れたいなと思っておりますよ。これね、こっちのマフラー、まあ純正でも見た目はすごくかっこいいんですけど、ただ音がちょっと静かかなっていう感じがして、で私ずっとマフラー入れてた車を乗っていた関係でですね、ギアチェンジするときに回転数よりか音量でちょっとギアチェンジしてた癖があるので、純正でずっと運転してるとあれあれあれってたまにギアチェンジがおろそかになっちゃうっていう感じがするので、やっぱりマフラーは変えたいなとは思っております。
じゃあお前どんなマフラー入れたいんだよって話なんですけど、いろいろね考えたんですよね。なんかねちょっとやっぱり音量があるマフラーもいいなと思っておりまして、で今まで私がちょっとこう検証というか見させてもらったマフラーがロッソモデロと無限のデュアルヘキソガナルフィニッシャー、それからあとなんだっけ柿本のマフラーをちょっと聞かせていただいたんですけども、その中で一番うるさかったのがロッソモデロなんですよね。ただロスはちょっと車検登録が微妙だみたいなことを言っておりまして、でさらにあの HKS のリーガマックスマフラーってあると思うんですけど、あれもねいいマフラーなんですよ。ただ結構いろんな人がつけてるみたいなので、いやあんまりね人がつけてるのを好まない性質なので、どうしようかなと思ってましたし、あとブリッツのニュルスペックっていうマフラーもあると思うんですけど、あれもねちょっと気になってるっていうのは気になってるんですよね。ただしかし一つだけ HKS のマフラーなんですけど、ちょっとね私どうしても砲弾型のマフラー入れたいんですよ。あの楕円形のでかい太鼓がちょっと好まないので、あの HKS のハイパワーなんちゃら L2 っていうマフラーがあるんですけど、あれにしてみようかなってちょっと考えてるんですよね。ただ高いんですよね。やっぱ10万超えるマフラーで、貧乏人の私にはすぐ買えるものではございませんから、今一生懸命お金を貯めております。月1万円ぐらいちょっと頑張って貯金しておりまして、まだまだ半分以上はかかるんですけども、まあ年内にはちょっと入れられたらいいななんて思っております。でさらにですね、吸気に関してもブリッツの吸気エアクリにしようかなって今思ってるんですよね。でなんだろうな、そのブリッツのエアクリっていうのがあのカーボンのやつ入れてる方が結構いらっしゃるんですよね。で結構ねカーボン以外にも種類が一つだけあったんです。なんか 銀色のアルミタイプのやつなんですけど、あれがちょっと安く売っていたので、それちょっと買っちゃおうかななんて思っております。まあ値段も3万ちょいだったんで、でまあ、エアクリとマフラーをちょっと分けて貯金してたっていうのもあって、月ね5000円ずつ貯めてたんですよ。で弱い8ヶ月ぐらい貯まって、まあ、4万ぐらい貯まったので、ちょっとエアクリを最初に買ってつけようかなっていうふうに思っております。まあねちょっとねいろいろとそのやりたいところたくさんあるんですけど、いかんせん車っていうのはお金がかかるものじゃないですか。でホイホイ買えるわけでもないし、でしかも大人だったら魔法のカードがあるじゃないかなんて思われがちなんですけど、あれね破産するからね嫌なんですよね。絶対にね、絶対あのあれ使いまくってると破綻しますから、まあ、ちょこちょこ頑張ってお金を貯めてこれからどんどんカスタムをしていきたいと考えております。そしてね何よりこの隙間を埋めるために車高帳入れたいんですよ。はい、車高帳入れたいです。で 2,3 センチちょっと下げて、さらにちょっと硬くしたところでワインディングロード走ってみたいなっていう、そういう思いもあったりとかするんですよね。まあそんな感じかな。とりあえず給排気とあと車高帳足回りいじって、で最後に ECU の書き換えもしていきたいなと思っています。原車合わせでね考えてるんですよね、いろいろと。でいろいろとね、あのまあオフ会の時でも FK7 乗ってる人が言ってたんですけど、まあ、ECU にもいろいろあるから自分好みにセッティングできるようなところがやった方がいいよということで、まあ、ホンダシビックさんの場合は確かあのホンデータを使っているところですとか、そういったところがいいよと言っておりましたし、あとシーカーっていうメーカーもあるんですけど、そこの ECU も原車合わせしてくれるからいいかもしれないって言ってくれてたんですよ。でさらに浜松のスーパーオートバックスにあるHKS のなんだっけフラッシュエディターってやつですかね、あれも原車合わせプラスあのレーシングプラグも、セットで11万か12万ぐらいでやってくれるそうなので、多分ね私やるとしたら HKS のフラッシュエディター入れちゃうかなっていう感じがしますね。まあ、ということでいろいろと野望はあるんですけどね、まあ、なかなかあのできなくて申し訳ないんですけども、まあ、ちょこちょこ変えていって素晴らしいシビックさんをお見せできて、そして皆さんと一緒にそれを楽しみながらドライブもできたらいいなと思いますので、まあ、今後ねいろいろ変わっていく姿をいろいろと見届けてくれたら嬉しいなと思っております。なんかすごいとっさに撮ってしまったんで何を言ってるかわからないかもしれませんけども、まあ、こんな感じで私のシビックさんは1年半ずっと元気よく走っておりますよという、まあ、ご連絡って言ったらおかしいですね、そういった動画となっております。
で、それからこのリアウィングをつけたことによりまして、のリアゲートスポイラーがちょっとどうなのかなっていう、まあ、コメントもいただいたんですよね。実はおそらく見てくださってる方でもちょっとこれは変じゃないって思いますかね。私もね、最近なんかいやー違和感あるなっていう感じがして、でしかも空力抵抗っていうんですかね、あれはもう最悪でございますから、最初は別にいいかなと思ってたんですけど、ちょっとやっぱり外そうかなって今考えてるんですよ。で外した後にこのサイドにですね、FK8 の純正タイプのやつあるじゃないですか、あの猫耳みたいなやつなんですけど、あれをちょっととつけようかなっていうふうには思ってるんですよね。そしたらまたなんかシュッとしてかっこよくなるんじゃないかなっていうイメージですよ。これなんかもうウルトラマンとかの飛行機みたいですよね。戦闘機みたいですよね。これはこれでかっこいいのかなとは思うんですけど、空飛ぶわけじゃないからね、ちょっと微妙かなっていう感じもしますよね。あとね、何気にこれなんですけど、ちょっとこうウルトラマンの頭の上みたいな感じですよね。なんかゾフィーの M87 光線とかクルクルデスチャイオフグテクンみたいな、そんな感じですね。あらやだわ、何を言っているのかしらと言いつつ、初めての方も見てるとは思うので、私はちょこちょことモノマネをしながら遊んでいるっていう感じでございますから、まあ、全然似てないんですけどね。こういう角度とかめちゃめちゃかっこいいですよね。最近なんかこうやってカメラ越しでどういうアングルで撮ったらかっこいいかなとかね、結構悩むんですよね。で現地に行って映えるこういう景色とかあるじゃないですか。でこのようにおーかっこいいねなんて言ってね、いつも自画自賛して自己満足しているような感じでございますよ。そしてその自己満足を皆さんにも見せてあげたいって見せてあげたいって言ったらおこがましいんですけども、見せてお見せしてなんか共感していただきたいなんていう変な気持ちもありますから、この世にずっと YouTube を続けてるっていう感じでございますね。これ見てください。こっから見る角度ってなんか超スポーツカーっぽくないですか。なんか GTR っぽいですよね。あとね、新幹線の300系みたいだななんて勝手に思っちゃってるんですけどね、めちゃめちゃかっこいいなっていう感じですよ。なんかあったような気がするね。まあいろいろと他にも、まあ他力本願の貧乏カスタムをやっていきたいなとは思っておりますので、まあそれも動画も随時楽しんでいただければなと思っております。なんだろうね、なんでこんなに焦ってるかって言ったら、見てください、今日8月の13日土曜日なんですけど、台風8号がねこれからやってくるんですよ、小浜の方に。なのでなんか雨が降らないか心配だなってすごく思ってて、もうかなり勇み足急ぎ足でお話をさせていただいたっていう感じなんですよね。まあ、サムネもまだ撮ってないからどういう風に撮ろうかななんて考えちゃってるんですけど、向こうからね来てるんですよ。向こうがなんだっけ、横浜のベイブリッジとかがあるところなんですけどね、台風怖いですからね、皆さんもお気をつけくださいなんて言いたいところなんですけど、多分これ撮ってる頃にはもう晴れてるとは思うんであれなんですけどもね。はい、ということで今まで1年半乗っていって貧乏カスタムをしたところと、あとちょっとしたルームツアーを紹介して今後つけたいパーツをお話しさせていただきました。はい、それじゃあご視聴ありがとうございました。バイバイ。すごい超いい加減だな、 こんなんでいいのか。こんにちは、竹千代です。こんにちは、竹千代です。こんにちは、竹千代です。今までつけたカスタムパーツと今後の予定を皆さんにお知らせしました。こんにちは、竹千代です。なんだっけ、まあ、ダメだ。